なんかごめんね余計な心配かけちゃったねでも本当に大丈夫大したことじゃないし弘隆とは関係ないことだからはあ、<っ>余計な心配大したことじゃない関係ないからほっとけっていやそういう意味で言ったんじゃ俺にまで愛想笑いすんなよ